この1週間でやはり急激にこう増えてきているという時にはやっぱり速やかに判断すべきではないかなと。前提として現状としてはマスクせずに飲食店を利用している人たちが感染を拡大させる一つの要因だというのが、緊急事態宣言にできるだけ行かないようにする、その一歩手前の措置ですから、感染が急拡大したときにこのまま行けば緊急事態宣言に突入する可能性が出てきちゃうと、じゃあその前に止めようというのがまん延防止等重点措置ですから、やっぱり機動的にやるべきものだと僕は思ってます。なので今まさに大阪の状況を見ると、この先週1週間と全く状況が違うわけです。この1週間でやはり急激にこう増えてきているというときには、やっぱり速やかに判断すべきではないかなと。まん延防止等重点措置の中身をどうするかということにもよると思います。まずまだ適用もされてませんので、何度も僕の方で判断しづらいですけど、まん延防止等重点措置の地区になったとしても、おそらくその野外でのイベントについて何かこう大きな規制が生じるということはないだろうと思っています。緊急事態宣言になれば別ですけども、そういう状況ではないということになれ、それに基づいて判断すると、通常の野外のイベントと同じようにこの聖火リレーについても判断するということにもなると思いますし、聖火リレーをいかにこう密を避けてやるかっていうのは、これはその聖火リレーの本部からもいろんな方針も示されているところでもありますから、まん延防止等重点措置の仮に指定がされても、この感染症対策を徹底して実行するということになるんだろうと思います。